皆さんこんにちは。奥多摩の海野さんの道下庵までやってまいりました、こちらはとても涼しいんですよ。東京が36度ぐらいだと、この辺はどのぐらいですか？いやでも最近は30度超えるんですよ。そうなんですか。もうね、とっても涼しく、風が吹いてるのね。画家の語る日本美術史第4回は間に立つ池野大雅と白隠絵描くです。前回のまとめと今回の趣旨をお話ししますと、水墨画の間の完成は描かれたものと余白が同時に主体となる形で成立しました。俵屋宗達は絵画が描写であると同時に物体として存在する造形であるという視点を導入することによって、間を開かれたものへと転換させ、限定された世界になりかねなかった水墨画の間を解放しました。宗達によって間の意識は展開されたが、間はさらに次の段階へと進化します。コンテンポラリーな水墨画を追求してきた海野さんは、日本文化の特徴の一つである間の視点から絵画史を捉える作業を行っています。そうした視点から海野さんは池野大雅について4つの項目に分けて語っています。海野さんは池野大雅は文人画家ではないとおっしゃっていますが、まず今日はその辺からご説明をいただけますかね。池野大雅は、いわゆる文人画家として扱われているんですけども、池野大雅を文人画家として捉えると彼の絵の本質が見えなくなっちゃうということと、もう一つ彼自身が本当に文人ではないということ、まあ、2点あるんですけどもね。池野大雅の、生まれた時代って、まあ、江戸前期なんですけども、この時代大幕臣隠元がですね、中国の方から、明末清初の文化を携えて教団ごとね、もう日本へ入っていくわけですよね。で、最初は大幕臣より影響力があまりにも強かったんで、ご禁制みたいな、ね、感じになったんですけども、もう隠元が本国へ帰るっていう話に出てきた時に、もう嘆願というかね、いろんな人が残ってくれっていうことを運動しまして、最終的に将軍だった、家綱ですかね、が帰依するという形で、今の宇治の大幕臣満福寺を作ってね、民心の中国文化が本格的に、入ってくるわけですよね。その方で唐様という言い方をしますけども、池野大雅の絵画も唐様と考えた方が分かりやすいし、解釈として正しいと思うんですよね。というのは結局中国の最新スタイルが、日本に入ってきたっていうことの意味が強いわけで、彼を文人画っていう形に捉えちゃうと本質を誤ってしまうと思うわけなんです。以上、流色図とかいう、まあ、絵があるんですけども、まあ、彼の初期の絵として有名で綺麗な絵なんですけどね、彼のこの辺の絵を見るともう海子園画伝とか、そういったいわゆる中国のそういう出版物ですね、それを見て、描いたっていうことはよくわかるんですけどね。大幕臣の民心の文化の文化圏ですよね。でこの辺のいわゆる、知識人とか僧侶とか、まあ、そういった人、多くの、まあ、皇族なんかの人も入るし、いろんな人たちがね、この民心の文化、最新の文化っていうことで、こういったものをもてはやす中で、彼は、最新の、絵画を、描く絵描きとして認知されていくわけですよね。これいつかな、28歳ぐらいの、孔子法印図屏風っていうんですけど、まあ、これが大体もう完成形みたいな感じですね。この民心スタイルのね、もうかなりうまくなってますよね。でこれは間の感覚が入っている、ちょっとね、このね、右の上の方とか見ると、この空間の入り方はちょっと
なんていうかな、この上、22歳の頃の、うん、この空間とも違いますよね、うん、明らかにちょっと生きてる空間が出てきてますよね。大河らしい絵になってきてる、ね、そうですよね。さてここで池の大河の出自をお話しします。1723年誕生、光琳が亡くなって4年後のことです。7歳の時に満腹寺で民進時代の最新書法カラヨを披露して神道と絶賛されます。その後柳沢紀園に乱されて文人画法を伝えられます。大河は農民の出身で、父の代に銀座の下役人になりましたが、4歳の時に死別しています。その後15歳で扇屋を開き、最新の民進文人画様式を看板とした町絵師でした。死闘画という話が出てきましたけれども、その辺のところを、もう少し詳しく宇野さん説明してください。結局死闘画ってこう 指とかね、これで爪とかね、まあ、手のひら使ってこうバーッとこう描く、うん、まあね、最初はだからおそらくは史跡とかなんかの余興みたいなとかね、パフォーマンスとしてねやってた作業だと思うんですよね。でまあ彼はこれを誰だっけ、柳沢紀園に教わるんですけどもね、ただねこの人画の技法っていうもの自体は水墨画の起こりにもなった唐の時代の発墨山水、発墨山水ってあるんですけどね、これはいわゆるこう墨をばらまいてね、バーッと巻くような、やっぱりこれもパフォーマンスの、工業的なね、作業だったんですけど、これが結構水墨画のスタートになるんですけどね、でそういった単なる余興じゃなくて、この水墨画の本質的なものにつながるっていうことを、この死闘画を習って、取得するっていう中で、彼は、気がついて自分を鍛えていったと思うんですよね、はい、うん、だからその人はというのは単に何ていうかな、技法のパターンを増やしたとか、うん、そういう問題じゃなくてもっと本質的なね問題だと思うんですよね。例えばこの雪月花図ってこうあるんですけども、これなんか見てもらうと分かりますけども、もうさっき の, 民進のこの何ていうかな、スタイルと全然違いますよ ね, 違いますね。でこれをね、だから大河の絵の中でどういうふうに捉えていくかっていうとですね、うん、結局これ手だとか指だとか、これ自由の利かないもんで描いていくわけなんですけども、うん、結局そこで自分の意図しない、描写とかね、なんか出てくるわけですよね。でそこで結局間が発生したんですよね、うん、だからこう結局文人画として見ちゃうと、この部分を単なる技法の問題として捉えちゃうんで、本当に違うんだと思うんですよね。でだからこの死闘画ということは、もっと水墨画の本質に気がついたっていうことにちょっと注意をね持ってっていただきたいなと思うわけなんですよね。この赤壁幽生図鑑は大河30歳前半の作品ですが、江戸で絶賛されたそうです。このね、描画はこの非常に空間ね、非常に広い空間をとって、この船なんかもね、なんていうかキラッと船が見えて、波の間にキラッと船が見えてるとかね、憎い表現してますよね。でこういう表現というのはもう大河からも違う、この死闘画ということで、この間っていうものに気が分かって、違った、いわゆる中国画の絵画っていうだけではなくって、それを踏まえつつも、自分のスタイルをもう作っていくっていう、ことが出てきたわけですね。池の大河を考える上で、もう一つ大事なのは、この神経図っていう問題があるんですけど、見たものを、その前に描きたいっていうね、これはまあ人がみんな人類っていうか考えることで、ヨーロッパの方で言えばね、遠近法、一点透視図法の遠近法とか、うん、空気遠近法とか、はい、カラーの方ではね、色彩論から、いわゆる点描でね、印象派みたいなね、ああいったふうに行くわけなんですけども。
この池の大河の場合の神経図っていうのはそういったの普遍性の神経っていうことではないんですよね。仏教的な東洋的な神経という考え方なんですけども、人それぞれが見ている、神経っていうのがあるっていうんですよね。例えば私があとこの一個のコップを見てるとね、それはサムさんが見てるコップと、それからルーシーさんが見てるコップと同じことを見てるんだけど、みんなそれぞれが見てる姿が神経だと、でそれが集まったのが、宇宙的な存在であるけども、全ては同じではないし絶対というものはないっていうのが、東洋的な考え方ですよね。大河のやってることはよそからいろんなものの、お手本だとかいろんな見方があるけども、自分ではどういうふうに見えるかっていうことを大事にしたんですよね。それで彼の絵画っていうのはこの30歳頃からもうあらゆる種類の絵画がこう流れ込んでくるわけですよね。で、大河の難しいところはいろんなスタイルが入り込んでいて、彼の全体像がものすごく捉えにくいですよね。でさっき見た人画の絵と民心画の絵ともう全然違いますよね。一つの絵を完成するっていうよりも自分の、見方をどういうふうに見えていくかっていうことを大事にしてるわけなんですよね。今のお話で池の大河の絵に間が出てきたというお話がありましたけども、その一つの理由というかきっかけに白隠の存在があったということなんですけども、白隠絵画って禅宗の坊さんなんですけども、この人画っていうものとそれからこの白隠のつながりって結構同時並行的に大河を変えていくと思うんですけどね、で白隠の付き合いの中で何を大河が得たかっていうと、この間っていうものの本質がね、意識を超えた存在っていうか言葉以前とも言うんですけどね、そういったものとそれから想像っていう言語の世界とこの2つが、どっちかというんじゃなくてこの2つの世界があってその間に立っていることが大事だっていうことに、おそらく白隠との、師弟関係ですよね、の中で彼は、理解していったと思うんですよね。で、白隠自体はそのことを自分のね布教のためにこう書を書いたり絵を描いてたわけなんですけども、その中で白隠自身がこれをやってるんですよね。でこのことを通してだからこの大河は非常に意識的に自分っていうものが変わっていったと思うんですよね。白隠絵画は1685年に生誕、その1年前に松尾芭蕉が亡くなっています。73歳の時に良寛が生まれています。白隠は19歳の頃修行に疑問を持ち、一時は絵師になろうかと考えたと伝えられています。しかし24歳で大悟、翌年少女老人の下で南遷宣下の公案を投下、45歳で法華経の真理を獲得して以後大自在を得たと自ら語っています。白隠の絵の中で、特徴的なっていうかね、いろんな人が指摘してるんですけども、特に大きな絵で多いんですけども、下書きがね書いてあるんですよね。で下書きが残ってるんですよね。でそこに本ちゃんのね絵がバーッと書いてるんですけど、その下書きの、ちょっと薄い目の文字絵と、それから本番のバーッと強いね彼独特の強い線とずれてるんですよね。でここにちょっと図版見てもらうと分かるんですけども、大抵ね後ろの後から書いたやつが大きくてね、なんていうかな外れてるんですけどね。でなんでこれをやってるかっていうことがとっても大事なんですよね。で、さっき言いましたようにこういった絵を描いてるのはね、大きな絵とそれから複雑な図像ね、そういったものに関して、下書きを描いてるんですよね。で彼はねなぜやってるかっていうと、図を描くっていうことは形を描くっていうことになるわけなんですよね。そうするとね
描いてる人の意識はね、あの形を描くっていうことに集中しちゃって、言語の世界、いわゆる一つの絵画世界に入っちゃうんですよね。そうするとその世界にとらわれて自由さを失ってしまうわけなんですよね。でそれを避けるために下絵を描いて、実際に本番の描くときにはその一切その下絵とかなんかにはとらわれないと、でもその図像は描けるっていう、そういう風に持ってってるんですよね。たまたまやってるようなことではなくって、意図的にその自分の意識をいかにして絵画から図像を描くっていうそのところに入っちゃわないかっていうことをやってるわけなんですよね。でもう一つ有名なもう一個あって、この白隠の無っていう字がありますよね。でここの無っていう字にこの点点点点があってね、これが一体何なんだろうかってみんなで言ってるわけなんですけど、なんかここでシミがあったんだろうかとかね、いろんなことを言うわけなんですけども、おそらくこれもわざと置いてるわけですよね。でさ、なぜかっていうと、この無っていう字を書いてこれ誰かに渡した場合に、見た人は「あ、無っていう字が書いてあるな」と思って、もうそれで終わっちゃうんですよね。まあ白隠さん書いたから、まあ、ありがたいありがたいっつってね。でおそらくそれを避けるために「点点点」と書いて、何なんだろうっていう、で白隠は何を言いたいんだろうかっていう、で本当のその真意を見た人が考えるように、無っていう文字に縛られるなよっていう形で置いてると思うんですよね。だるまさんのね絵があるんですけども、ここに、この面を、祖師の面と見るならば、ネズミ取る、あ、ネズミ取らぬ猫と知るべしっていうんで、これをもう最初からもだるまさんの絵だと思ったら、お前はもうふぬけだぞって書いてあるんですね。だからお前は自分の目で自分の真実を見ろと、自分の真実を見ろと、他のものに頼ってものを見るなと、こう、まあ、白隠はね、坊さんだから布教してるわけですよね。でまあ結局これが、まあ大河にね、彼の意思としての姿勢に影響を与えたと思うんですよね。これは法白隠禅師下段だけど、結局これ29歳の時に白隠に参禅して、彼のいわゆる何ですかね、公案に対して答えた文章なんですよね。29歳で、まあ、26歳ぐらいの時からもう知り合ってたっていうんですけどね。でまあこう29歳の時はこの京都から明石まで一緒に同行したっていう可能性があると言ってるんですけどね。でまあその後36歳の時に軽装独水図って、まあ白隠の何て言うか語録みたいなねやつを、出版するわけなんですけど、それの大事だとか、それからな、扉文字、それから罰文字、罰を書いた人のその反射とかね、この大河やってるんですよね。タヌキ図これね、大河45歳、白隠83歳って、まあ、白隠この次の年に亡くなってるんですけどね、はい、これが、この上に下にね、大河が、尻尾を出したタヌキの絵を描いて、上に白隠がね、武芸武術も第二の沙汰よ、とかく主心がおもちゃもの、主心なければ空き家も同じ、狐もタヌキも入り替わるって、結局お前が自分の主人でないと、もういろんなものが、なんていうかね、タヌキやキツネのいろんなものが入り込んできてね、どうしようもないものになっちゃうぞと、まあ、言ってるわけですよね。だからこんな絵を2人で描いて、ね、いるっていうことは、やっぱり白隠の影響っていうのは大河に非常にね、大きいと思って、文人画として彼を考えちゃうと彼の絵を見誤るっていうふうに、ね、思うんですよね。この白隠のダルマ図なんですけれども、数年前に文化村で知り合いのね、あそこで白隠展があった時に確かに見に行って、なんでこんな線が描いてあるのかなと、とっても不思議に思ったんですね。で一緒に行った人が、いや間違えて描いちゃったんだって言うから、そんなもんですかなと思って、なんかすごく不思議な感じがしたんですね。まさしくだってこれ白隠の、宗教観そのものでしょう、
だからこれ自力士臨床、県政常務県省常務って言うけど、うん、もう彼の一番ね有名な考案っていうのは赤子の温情って、だから悟れっつってるんですよね。だからとにかく見るものが自分の既成概念にとらわれないっていうことを大事にして、見る人が何なんだこれはっていうふうに分かんねえって言って、この人素晴らしいんだかバカなのかめちゃめちゃすごいやつなのか、それと単なるアホかってね、分かんないよね。これ初めて見た人ね。だからお前の目で見ろっていうことをまさしく彼は自分の昭和でやって、まさしく彼の前そのものだと思うんですよね。じゃあまだ自分で見切れなかったですね。そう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 。でもそこでさ、何なんだと思うってことが大事なんですよね。うん、でも芸術ってそういうもんじゃないですか。何なんだこれはって、わけわかんないですよ。そこですよね。もし。次回は近代グローバル時代の間、村上科学をめぐってです。来月末にアップ予定です。よろしくお願いします。